にちは、柴原と申します。柴原幸康と申します。今日は自己紹介という形でお話をさせていただきたいと思いますが、私はですね、昭和34年1959年9月21日に生まれました。その日は台風だったそうです。台風でですね、なんか稀に見る大きな台風で、私はこの近くの三馬さんで生まれたんだそうですが、1階がもう水浸しになっちゃって、2階で、生まれたということで、そういうような、もう誕生の日から荒れているという、そういうことで、その日が全て僕の人生を、示唆しております。誕生の日から荒れている、示唆しております。これからこれからこれこれこれからどういうふうなことになるんでしょう。お楽しみに。